トルコにイスタンブールである日本の方は子猫を5匹殺して食べたっていうニュースが最近出ています。 Merhaba arkadaşlar. Minasan Bugün son zamanlarda, son günlerde bana çok fazla sorulan Japonlar kedi yer mi ile ilgili tekrardan konuşmak istiyorum. Geçen gün Japonca mı olsun, Türkçe mi olsun videolar diye soru sormuştum. Cevap verenlere çok teşekkür ederim. Genellikle Japonca olsun diye cevaplar aldım o yüzden bundan sonra bir süre Japonca olarak çekmeyi düşünüyorum. Başlayalım. Bak, da önemli 話なんですが, e İstanbul'da aru Japonno kata wa Koneko o gohiki. 殺しててて食べたっいいうニュースが最近、えー、出ていますその日本の方は罪を認めたらしくて約13万円の罰金とあと国外退去になりそうですこのニュースを初めて読んだ時本当に悲しくて本当にひどいと思いましたでまあ日本人がやったとかトルコ人がやったじゃなくてこういうのを見た時すごい、まあ、許せないなと思いました実はですね私はは先日、えー、日本人は、まあ 猫食べますか、犬食べますか、コウモリ食べますかなどについて道具を取ってたんですね。で、その時言ってました。日本人は猫食べませんよと、皆さん食べる食べるっていう、なんか、なぜかイメージがあるんですけど、トルコでは日本人は猫を食べるっていう、そんなことないですと。 ちゃんと言いましたが、このニュースが出てからまたいっぱいメッセージいただいて、やっぱり日本人食べてるじゃん、やっぱり日本人食べるじゃんなどのコメントいただいていますので、この動画を撮りたいと思いました。私はですね、その前の動画でも言いましたが、10年間今日本に住んでいて、日本人は猫を食べるとかっていうのを聞いたこともありませんし、見たこともないです。まあ、私はたった10年間しか日本に住んだことないので、 えー、もしかして経験不足かもしれないのでちょっと聞いてみたいけど実はねこの2日前かなトルコのイスタンブールである日本人は子、えー、猫を殺して食べたっていうニュースが本当にね最近話題になっていてめちゃくちゃみんなこれについて話してる。 何でかちょもともとみんな日本人が食べるっていう話があってほら本当に食べてるんだみたいになって、うん、すごい話題になってるけど日本で話題になってるあなってますねなんか俺も知らなかったけど調べたらいろいろニュースに出てるね出てるんだ許せないことじゃない俺も聞いて腹立ちますね大前提として日本人はいや猫食べないですね普通の人食べないっていうか まあ俺が生きてきた中で食べてる人見たことないし食べたっていう話も聞いたことないしうん、うん、で大体日本ってその猫とか犬をその殺しちゃいけないっていう法律も多分あるはず日本にいても同じことしたら捕まるし、うん、大体普通は食べない食べないし、うん、食べてるの見たことないし聞いたこともない、うん、そうそう日本ではすごいこうペットがすごい大事にされていて。うん その私は日本に来てペットの専用の美容師とかホテルとかあるじゃん普通にそんな,なんか1個珍しいとかじゃなくて本当にもう猫専用のこうカットする美容師とかあったりして犬とか猫をベビーカーに乗せてこう。 運んでる人もいる。普通にあの、好きすぎて飼ってるんですよね。日本人は普通に猫とか犬を。そんな食べるどころすごい好きな方もいっぱいいらっしゃるんで、日本のアニメ漫画にすごい猫がいっぱい出てるっていうのが、それはすごいこう猫が好きなんですよね。このペットとして。だからまずそれがありえないのと。あともう一つ言いたいのは私は、その世の中に多分猫はね、普通に食事として食べてる、えー。国もあると思う。で、だからその日本は、 なんか隠してるわけじゃないなと思う。もし食べてるんだったら食べてる。 って言うしだってないし誰もそんなみんなで「ねえねえもう絶対食べてる」って言っちゃいけないっていうことはないじゃないだって他のトルコ人に聞いても日本に住んでる日本人に聞いてもそんなことないって言うから本当嘘じゃないかって思わなくていいと思いますよこんなにみんな食べてないって言うんだったら食べてないしでまあそのニュースのコメントとかもいろいろ見てるけど <laughs> もうみんなこれはおかしいあの日本では食べませんとか <laughs> あのそんな人がいるなんて思えないとかそういう食文化はない。 意味がわからないよ日本にそういう食文化があると思われるのは嫌だなぁとか、まあ、とにかくみんなあのいやこの人がおかしいっていうような意見が多いですね <laughs> で当然まあ日本でやっても日本で同じことしたとしてもニュースにもなるし当然捕まると <laughs> 世の中に変の人たくさんいますトルコだけ日本だけ、け日本じゃなくてどの国にも いますし、別にトルコ人も変なことする人もいると思うし、日本人もいるけど、それ一人がそういうことしたからって言って、それ一般化するのはまた別の話かなと思います。以上で今日は重くて悲しい話でしたが、こんな悲しい話が二度と起こらないことを願っています。